対局開始、お願いします。やっていきましょう。なんだこれ袖飛車あの銀の形はよくわかんないですね。これで、3二金上がれなくなったので3三銀とか、してくるんですね。で端歩ついとくのが先かな。端歩ついて桂跳ねて、まあどこかで7六歩ついて決戦かなというところですね。やっていきましょう。今回はだいたい矢倉系っぽいですので、左身の系にして戦っていきます。やっぱり最終的に左美濃の方が硬いというところで、なんかそれ可能性あるかなと思ったんですけど、形悪いのでやってこないと思いましたが、やってきましたね。少し意外でしたが、早めにちょっと仕掛けたいな。これここまで行くか。なんか2四銀から3五銀出る手あるんですよ。なのでちょっとそれを警戒したい。2分30秒なるほど。飛車が死にそう。まあ死んでも硬いんで問題ないかなってとこはありますが、うまいねやり方があればの話ですね。ここで死ぬのはどうなんだろう。ここで飛車死ぬのはよしとするか、なんとも言えないですね。まあただ囲い差的にはそんなにすぐに悪くなる感じではないのかなとは思うんですけど、4五歩でちょっと角交換とかしておけば全然戦えますしね。同銀は同桂でいいので、同歩は角成りから3一銀決めるかまでですね。3一銀決めて割り打ちの形にするのか。2分。やりたくはないけど一旦で次4三銀打ちがあるので、なんだこの今日あの今日は何なんだろう。ちょっと分かんなかったが、叩きの歩いて、ちょっとよくわかんない手順だったけど、5四銀出れるのであれば5四銀やりたかったけど、引かれてなんでもないか。難しいな。銀とか打ってくんだったら切っちゃいます。で4三金とか打ってどうかなっていう感じですね。ちょっと思った以上に局面が悪そう。ちょっと思った以上に悪くなったような気がしますね。厳しい。1分。厳しいな。やりすぎましたね、いろいろ。駒が全然足りないんですけど。金2枚でどう戦うんだって話なんだけど、厳しいな、これは。
これ厳しいな本当に。うーん、角が強いな。いやー、飛車なられちゃうんですけどね。あー、これダメだ。あー、ミスったな。ゆっくり行くべきだったな。ちょっとダメだな、今の桂跳ね。明らかにもう勝ち目ないのに。これ銀から詰みですね。これおそらく見えてますね。ちょっと、なんか最後にっていう感じがする。うわぁ、そういう感じか。なるほど。なるほど。なんかそういう感じですね。なんかいろいろやって、最後に詰ましてやろうみたいなタイプですね。お前の負けだ。いやありがとうございました。負けたか。やだな。ありがとうございました。